はい、さそり座の皆さんこんばんは。アストロカウンセラーのターラです。いつも動画のご視聴ありがとうございます。今回は12月までの年末までの流れの中で気をつけることを見てみたいと思います。よろしくお願いします。毎月出している前半後半の動画も引き続き出しますので、細かい動きはそちら参考にしていただいて、とにかく今回は年末まで何を気をつけてどんな心持ちで過ごせばいいのかなっていうのを見ていますね。はい、でそれから前回ご予約いただいた皆さん本当にありがとうございます。2025年版のね星の流れがたっぷり載ったカペラノートご予約ありがとうございました。もちろん PDF 販売を楽しみにしてますという方もありがとうございます。 PDF は11月末からの販売になります。でこちらちょっと問い合わせ結構あったんですけれども、カード払い以外でも今はお支払いいただけるようになっています。キャリア決済でもコンビニ払いでもできますので、ご興味ある方はぜひ概要欄やコメント欄から詳細ご覧になってください。では行きましょう。年末までの動きよろしくお願いします。はい、じゃあ一緒に見てみましょう。お願いします。ワンドのキング逆、ソードページ、そしてジャッジメント、ペンタクルス8、ワンドの5、ペンタクルス9、ワンド6ですね。はい、気をつけることや対策は戦車の逆とワンドの8、そしてオラクルはワンドエースですね。すごくいい切り替えができそうな感じがしますね。年末まで気をつけることって言われているので見ましたけど、気をつけるというよりはなんか意識高いなっていう感じがすごくします。でちょっとだけ星の流れも言いますが、やはり10月はね前回言ったみたいにちょっとなんか見えないところからすごい恩恵が届いているので、照明とか何かそういった物質的なものがなくても状況的にはいろんなものを信じられるような状況にありますよねって言ったんですが、10月の23日以降ですね、お誕生日迎える方も出てくると思います。おめでとうございます。この10月23日以降後半からやはりどんどんぐんぐんと自分自身に光が当たってくるというか、今までも別に光が当たってなかったわけではないんですけれども、今までは自分がやってることがいかに価値のあることかとか、いかにこれが役立っているかとかっていうその自分で自分の価値っていうものをちょっと見えにくかった、気づきにくかった。どちらかというともっといい方法があるんじゃないかなとか、もっと別のやり方の方がいいんじゃないかなとか、その他者の情報や意見っていうものに惑わされて自分で自分を褒めるとか自分で自分を認めるということがなかなかしにくかったのかなと思うんですが、だけどこの10月23日以降、特に11月はですね、そういうのがカチッといろいろはまってくるっていうのがありまして、ご自身でも自分の成果を認められる、自分の成長を認められるようになるんじゃないかなというふうに思います。で特に11月1日がさそり座で起こる新月なんですね。なのでこの時からよしじゃあ決めたってなったら、もうおそらくそういう風になっていくでしょうし、星はすごく応援していますよ。この時ももちろん11月4日になったら今度火星というねバイタリティも自分の社会っていうところに自分が生きる世界を自分で作っていくんだっていうね、力を自分のために使うんだっていう風になりますし、なおかつ11月20日過ぎたらまたね冥王星が水亀座に入るということで、さそり座の皆さんにとってはまた自分の奥深いところで何かがカチッと揃うみたいな感じがあり、根底の中で、要は心の奥底の中で、体の奥底の中でもう答えが出る、こうだっていう答えが出るとか、人生の基盤となるものが何かここで整うっていう感じがするので、11月がとてもエネルギーが強いですね。でその後12月っていうのはその自分が決めたことが整っていくよって、もちろん外側はねまた逆行したりとかいろいろありますけれども、さそり座の皆さんやっぱ決めたら強いですから、そういう意味ですごいチャンスを形にしていくんだなっていうのが出ています。なので一番言われているのは、年末までに何かはっきりしたことはっきりすることがあると思いますし、そのはっきりすることをもとにご自身の中で何かが芽生えるよって、始まるよっていうふうに言われています。自分の力を思い出せるよみたいな感じですね。これはすごくだからたくましい感じです。
でおそらくその今どちらかというと10月は整えるみたいな感じ、そして11月からドアが開かれるというか始まるっていう感じがあり、12月はそのまま始まったものをどしっと固めていく、進めていくっていう流れなんですね。でカードで見るとやはりちょっとなんだかんだと忙しいのかなって感じはすごくあります。こう自分がただただ誰かに甘えたり頼ってなんか甘やかせてもらうというよりは、自分が責任ある立場でやらなきゃいけないことがたくさんある。でもっとこれをうまく整えるためにはもっとこんなことをしなきゃいけないとかね、なんかそういう大人としての自分とか今の仕事の立場上での自分の役割とか、なんかそういったものの中でタスクがいっぱいあるのかなって感じがあり、でそれは十分こなせているんですけれども、自分ではこれで合ってるのかどうかが分からなかったっていう感じ。でもその中でもいろんなことをうまくこなしてるなって感じが出てますよ。なので切り替えは本当にね10月末から11月の前半だなって感じはしますが、どんどんそこからね、なんていうかこう翻弄されていたエネルギーからそれを一つずつ自分がちゃんと掴んで、チャンスとして掴んで形にしていけるよっていうふうに出てるんですね。なのでちょっとその10月は今のまま整える、コツコツがやっていくみたいな、10月末や11月頭っていうのはちょっといろんな人と関わったり、ちょうど切り替えなのでこう忙しいかなって感じもちょっとあります。でもその後ですね、十分ご自身の中でねうまくいったとか、これでやっと一息つけるとか、次のステージに行けるなっていう、こう目先の見通しが立つみたいなものがあり、非常に精神的にはなんか期待があるというか希望があるみたいな感じになると思います。そしてその後も勝利ということで他者に認められてる感じがすごくするんですね。これは今の時点ではまだそれで大丈夫なのかなっていうことで、自分が誰かに認められてる感じがあんまりしなかったり、自分でも自分のことを認めてないんですけど、これは自他ともに認める、自分でもやったできたっていう感じもあれば、他者もそれを応援してくれてる、おめでとうって言ってくれてるみたいな感じがあるので、すごくなんか風がね強いなって感じがします。吹いてる風が強い、後ろからの風も強いけど前からの風も強くて、その中ですごくうまくやってますよって。でどっちから風が吹こうとも誘い座の皆さんいけますみたいなね、頑張っていけますって、風を使いながら、勢いに任せながら、その風の勢いを使いながらいけるし、止まる時は止まるし、ちゃんと自分でコントロールしていけるっていう感じが出ています。たくましい感じですね、とても。そしてその中でね、ちゃんと自分がそのリーダーシップを発揮してというか、自分が決めた通りの道を自分で進んでいくことができるよというふうに言われている感じがしたんですね。素晴らしい。ちょっとそれを踏まえた上での気をつけることなので別のカードを見てみようと思うんですが、ちょっとなんかね勢いがあるんですよね。でやることもあるし、今日もあるし、でもこなせるし、風も活かせるしなんですけど、感情的なものっていうのがちょっと少なくて、タスクとか状況の変化とか勝利みたいなのはすごくあるんですけども、心が満たされるみたいなのがちょっと、心が満たされているという状況だけがクローズアップしてるわけじゃないって感じなんですよね。ちょっとだけそこを見させてください。なんか今はなるほど、分かりました。10月の前半まではそういう見えないものを信じましょうとか波動調整しましょうみたいな形なので、感じる力は非常にあるけれども、この10月後半に入ってくるとそれよりも現実的な世界を作っていくってエネルギーの方が強いみたいで、今の誘い座の皆さんにとってはその情報だったりとか状況だったりとか、やらねばならないことをこなしていくとか、そういった現実的な動き、特に情報とかですね、情報が強い気がしますけども、それが大事らしいです。なので誰かがどう思っているとか、自分はこう感じてるって、もちろんそれは愛を感じるには必要なことなんですけども、そこじゃない部分の方が一応このね年末までの間は大事なんだと。誰かの思いに応えるとか感情に応えるとか、どっぷりその感情に浸って愛を感じるとかっていうのではなく、現実を作っていくんですよと、年末までに。そうだね、やっぱり火星というねバイタリティもね社会っていうところに入ってきてるので、やらなきゃいけないんだなって感じですね。その後ゆっくり感じてねとか、
今際立ってるのがそういったエネルギーなので、夜はゆっくり自分の時間を作るとかして自分の心はご自身でケアしていただきたいんですけど、そこだけがクローズアップしてるわけじゃないということです。現実が動いていくということに何かお知らせが来てるっていう感じですね。もう一つちょっと違う角度から年末までに何を気をつけたらいいのか見てみますね。はい、ハートブレイクということで、ちょっとね感じてる暇ないって感じなんでしょうね。これはね、そこに焦点を当てると自分が非常にナイーブになってしまって動けないとか、でも過去のこれまでの流れの中でもうまくいったことがあるので、あえて今心配なこととかそこに焦点を当てずに、ここまで培ってきたものやつないできた信頼関係っていうものをもとに自分がやるべきことをやっていきましょうって感じなんだと思います。なので変に誰々にどう思われてるのかなとか、あの人との関係どうかなみたいな、そういったちょっと心が心配するようなことにあえて意識を向けないって感じがしましたね。でもしもいやちょっと今落ち込んでるんですとか傷ついてるんですっていう方がいらっしゃれば、それはそれでもちろん自分をケアするのも大事ですし、ただ12月まで気をつけることっていうのは、現実をこなしていけばそこは自然と癒されるよっていうことなのかもしれません。もちろんね、ハートが疲れすぎてる時ってそんなこともできないと思うんですけど、それでもやるっていうね、とにかく毎日をこなしていくことで最終的には勝利っていう風になるわけですから、傷んでないですよ、ハートは。どうしたらいいのかってことで、コミュニケーションというカードが出ているので、今どこまでできましたよとか、ここまで頑張りましたよとかっていうのを誰かとシェアするのがいいみたいですね。それは例えば仕事仲間でも情報をまめにシェアし合うっていうのもいいかもしれないし、ご自身が今どういう状況だよっていうね、友達とか親しい人とかなかなか連絡取れなかった人とかにも言ってみるのもいいのかもしれないですね。でもそれは感情を癒すためではないなって感じはしますけど、自分が頑張って前進していくための、現実を作っていくためのエネルギーとしてそうするのがいいんだなって感じ。年末までそうすることで入ってくるものは何なんでしょうか。豊かさっていうことですね。豊かさと聞いて何を思い浮かべるかなんですけれども、現実的に満たされるものが入ってくるような気がします。それはもしかしたら経済的なことなのかもしれないし、欲しかったものなのかもしれないし、誰かからのサポートなのかもしれないし、自分が何かことを起こしていく、この荒波の中でもやっていくっていう、その行動を起こしていくっていうことに対して誰かがサポートしてくれる、ちゃんと分かってくれるみたいなものが豊かさとして入ってくるのかもしれませんね。これが必要ですっていうことを自分から言っていくっていう感じがします。そして最後は神の子ということで、やっぱ状況変わりますね。おそらくこれ11月ぐらいだと思うんですよね。11月っていうのは自分の環境とか自分の生きてるこのね現実の環境とか家の中とか、ましてや社会とか理想の世界でのがガラッとカチッと変わるみたいな感じの時なので、11月中に変わらなくてもそこで何が決まる、それによって自分の生きる世界観、空気感変わりますよっていうふうに言われている気がしました。ということで今回はここまでにしておきます。また細かいことはね、次の動画で後半のお話ししていきたいと思います。ということで、何かしら役に立ったよというか分かりましたという方はぜひコメントやいいねボタン、チャンネル登録で教えていただけると嬉しいです。それではいい時間をお過ごしください。今回も最後までご視聴ありがとうございました。失礼します。